つもと違うパターンだね。いつもと違うパターンで、L フランス語かな。L デコロ。デコール。デコールかな。デコロ。デコロ。デコール。なんだろうね。読めないんだけど。数量限定。そう、数量限定で、こっちに本がついてるんだけど、うん、この本は本で売ってるんですよ。あで本だけでね。本だけで。雑誌だけで。これは限定で、うん、すぐお買い得なんです。本来このセットだと2526円なんだけど、うんうんうん、1780円。これ雑誌だけだといくらする？どっかに書いたの、うん、出せば出してください。よっしゃよっしゃ。出せば出す。この下に出てる。書いてないかな。いや、言ってましたよ、雑誌。これ、分配負荷って書いてあるから、これ用の。これと同じ本を、うん、同じなんだけど、これ用のものなんだね。あ、これはね。ここに分配負荷って書いてあるから、はいはい。これが本当の雑誌で、特別版はこれが付いてるんだ。そうそう、1620円。エルデコル、6月号、1620円。1620円の本なんだ。あ、そうかそうか。1620円の雑誌にこのおまけをつけて、はい、付録をつけて1780円。お得じゃん。そうそう、そう本来このあれをつけると2526円が、うん、まあでも160円だけでいいよっていう感じ、うん、だから早物勝ちだったのかな。そうそうそう、もう2つしか残ってなくて、うん、すぐ捕まえちゃう。これなんだろう、インテリア系、うん、生活。本はね、本屋さんでちょっと立ち読みでパラッと見たんだけど、うん、インテリア雑誌みたいですね。いい感じの雑誌だけど。そうそう、結構お金かかってる。こういう雑誌、今もあるんだね。あるって言ったら売れるんだね、うん、だから作ってるわね。何しかあったよ、似たようなの。あれかな、あの建築系のあれも入ってるのか な, なんだろうね。 L デコだって。デコデコ、ある読まないんだ。 L デコ、 L デコジャパン、ジャパン、ジャパン、うん、L デコ、なんかいい感じの雑誌です。さあ、それのそれの、ヒノキスプレー、うん、このヒノキ3本セットはレモングラスとヒノキとユーカリ、うん、もう一つはこのバルマローザとラベンダーとベルガモット。あで、まあ、2種類あるって2種類あって、うん、そのうちのそうそう、ほとんど女性の人が知ってるって言ったらこのラベンダーとベルガモットなんで、うん、はい、ユーカリと、うん、ヒノキレモングラスよりはこっちがいいかなと思って。で、まあ2つあったわ。そう、あの2種類悩んでどっちがいいかなと思ったの。草刈りセンスでこっちを選んだ。そうそうそう、っていうことね。で、まああったら2つ買ってもいいかなと思ったの、うん、ずっと使えるんで。でも高いもんね。うん、でも300回使われて、うん、エッセンシャルオイルだからね、うん、あ、もう一本一本がスプレーになってんだ。そう、だから開けてみるの。それこそかなり安いこれ。そうだよね、1本でも1000円以上するんだよ。そうだよね。なんだね、あれば買っていいと思ったんだけど、在庫はまだありますから、それもうこの 2個だけだって、うん、おまけ付けは結構ちゃんとしたものが入ってますよ。でしょ、これは買わなくちゃと思って。開けてみるか、さらに。ヒノキはヒノキでね、いろんなことを書いてある。ヒノキもいいよね。全部 100% 天然素材、うん、化学合成物質、アルコール不使用。おお。で、アロマのいい香りだけでなく、もう匂ってくる。除菌消臭に優れたスプレー、うん、旅行や
団のエチケットです、うん、持ち運びに便利な携帯サイズ。これこのペラも入ってたの？うん、なんかここに入ってたの？このここに入ってた。うん。あ、ちゃんと これの製品版のあれが入ってる、カタログが入ってる。そうですね。だからこれ本当にこの製品版の製品が入ってるってことかな。これね、携帯スプレー50mm、売ってるはず。多分そうだよね。50mm だ。うん、これこのちっちゃいこれが入ってるんだ。きっと。そうだね。これだね。これです。これが3本も入ってます。そう、3本入ってます。すごい。ちゃんと。50mm、 50mm って結構な量入ってんだね。そう、300回使えるって。結構重いんだけど。重いでしょ。300回。これなんか満足度高いね。満足度高いでしょ。めちゃくちゃこの値段だし。うん、ちょっとこれ見よう。これこうピッてやったらダメなの？いや、空気にやっていいのこれ。うん、どこでも。コロンとかあれじゃないから、こうじゃないもんね。まあつけるんだったらこういうところにちょっと。そっか。あとは部屋にシュッと。ハンカチとかか。この辺にシュッとやっておけばいいか。やってみようか。うん、いくよ。こういうことか。清涼感ある。なんだ。これなんだったろう。これはベルガモット。ベルガモット。匂いはね、動画じゃ伝えられない。うんうん。メガネあんますごい匂いがするわけじゃないね。そう、香水とは違うんですね。アルコールが入ってないし、清涼感はあるけど、あんま匂うって感じじゃない。でも匂うよね、うん、ここでは匂う。ラベンダーだ。ラベンダーは、うん、あの庭に植えてたんで、うん、あのラベンダーを植えてると蚊とかが寄ってこないんですよ、うんうんうん。ラベンダーはラベンダーの匂いですね。完全オーガニック、天然成分 100% で、靴箱、バス、トイレ、リビングのファブリックやベッドカバー、キッチンのまな板、テーブル付近、植物の潤い、車内のシートやエアコンシューの消臭、子供のおもちゃや家具、ベビーカー、赤ちゃんのおもち、消臭除菌、ペットのケア、お風呂、旅行出張の荷物の消臭除菌、スポーツや汗をかくときなどのウェアの消臭、何でも使えるってことだね。とにかくこのオーガニックなものだからいいね。いいっしょ。でもこれさ、これ試してみてさ、この付録でさ、よかったらこれ買うもんね。買います、買います。ね、うちの娘はね、うん、ちっちゃい子がいるんだけど、うん、孫でしょ。孫はね、うん、この時期、うん、公園なんかに遊びに連れて行く時に、うん、ラベンダーをシュッと、うんうんうん、蚊に刺されないように、ね、蚊に刺されないようにかけてるぐらいよ、うんうん、もちろんこれじゃないけどね、うん、分かる分かる。犬のあれも蚊よけに使ったりする。一応ペット用スプレーなんてのもあるんだ。ヘビー用もあるし、一応あるみたい。ある、そういうものも。これはどこのメーカ ー、そのままヒノキって書いてある。ヒノキっていう会社。ヒノキスプレーっていうのが製品名なのかな。基礎のヒノキ、基礎ヒノキの森から生まれた消臭除菌スプレーだって。そうなんだ。あ、よくわからないね、うん、それがラベンダーなの？なぜ？だからヒノキスプレーってブランド名なんだね。ブランド名か、うん、はいはい。だからヒノキがうんぬんじゃないんだよ、きっと。これ自体はね、はいはい、そのブランドの中のベルガモットのもの、はいはい、あれだよとか、そういう風になってるんでしょ、うん、なかなか面白い。付録として面白いね、これですよね、うん。
ちょっと、ま、割と満足度の高いフラッグ、うん、こういうのもいいね、たまには。たまにはね、付録もいいし、うん、それ雑誌も読み応えあるね、うん、すごい分厚くて、で、どれ草刈さん使ってたの？これだ、ここに出てる、うん、はいはい、こっちでいこうか。森林浴を香りで楽しめるキソヒノキの天然スプレー。キソヒノキ、やっぱヒノキ成分は何か入ってんのかな。そうすると、いや、ヒノキのやつはヒノキのやつあるんですよ。あ、だこれは、これはそのヒノキのやつ、こういうヒノキっていうのは、ええ、だからこのラベンダーとかこういうのはまたヒノキは実は関係ないわけでしょ。そうですね、これはね、そういう認識ね。これが通常いくらするのかわからない。これ何百ミリ？これ50ミリ。50ミリはね、携帯用ヒノキスプレー780円。ちょっとどうなの、高い感じはしないけど。750ミリだからね。これが780円だと思えば。そうよ、3本あるから、まあ、そうだけど、これその後買おう、はいはいはい、リピートで買おうと思ったからね。はいはいはい、だこれあれだよね、金額はさ、これ1本780円なんだから、うん、その3本セットで2526円で、そうそう、これね、で雑誌が1620円だから足していくら3000、4000いくらが1780円になってるって。安い。そう思えばすげえ、めちゃくちゃ安いじゃん。でこれ気に入ってまた後で買うにしても、この携帯用、うん、780円だと比較的買いやすい。買いやすいよね、うん、気に入ったらね、うん、ワンシーズン十分もいっぱい持つし、うん、っていうやつです。ということなんです、うん、っていうことどれ持ってくるんですか、ね、僕はラベンダー、ラベンダー、ラベンダーは慣れてるんで、うん、です。これはあげます。ありがとうございます。これと一緒に、はい、じゃあ今日はエルデコジャパンヒノキスプレー3本セットでした。まだあるかも。